はいどうも、獣医師の青木です。今回のお題はこちら、ドンと、マダニ、あと SFTS、その怖さについてですかね。前回、前々回とフィラリアの予防についてのお話をして、まあまた予防シリーズで、またフィラリアっていうのもちょっとつまんないかなと思って、まあ次、のみ、マダニ、まあマダニの話でもしようかなと思ってね、ちょっとやってみます。マダニね、まあ気持ち悪いんですよ。見たことある人は見たことあると思うんですけど、なんか変な平べったい虫でね、足もわらわらあるし、噛みつくとなかなか取れないしで、結構気持ち悪いんです。で、予防方法はね、もう今更私が言う必要もあんまないんですけど、まあのみダニの予防薬を使えばいいっていう話なんですよ。まあフィラリアの予防薬と同じように垂らすタイプのやつがあったり、飲ませるタイプのやつがあったりね、まあそこの選び方はね、フィラリアの予防薬と同じような感じで選んでもらえればいいんですけど、まあ予防しなきゃいけないのみたいなね、お話だったりとか あると思うんで、まあマダニ怖いんだよっていうお話をね、まあ今回ちょっとできればなというようなところですね。で、マダニの怖さで、まあいろいろあるんですけどね、私がその中でも一番怖いなと思うのが SFTS ですね。重症熱性血小板減少症候群だったような気がするんですけど、まあこのね、SFTS っていうやつはですね、まあまだ新しめな病気で、まあウイルスなんですけどね、SFTS ウイルスってやつなんですけど、2011年くらいにね、中国で最初に見っかって、で、なんだかんだしてる間に、あれこれ国内にもあるんじゃねみたいな感じになって、で、今人間の方でも、まあ結構なんか怖い話になってね、致死率も結構人間も高いですし、まあ怖いんですよ。で、まあどんな風にね、人移っちゃうかというと、まあマダニでね、媒介されて感染、噛まれたりするとね、人にも移っちゃうんですよね。なので、山の中行く人とか畑とかで仕事してる人とかは、まああまり素肌出さないようにした方がいいよねっていうようなところで、まあ、警戒を呼びかけてるようなものでもあるんですけど、でそこでね、ワンちゃん猫さんとその SFTS ってどんな関係なのっていうところで言うと、まあね、犬も猫も SFTS 映るんですよ。で、まあやっぱりダニが関係していたりするんで、まあそういったところでもね、自宅のワンちゃん猫さんを守るというような意味でも SFTSウイルスから守るっていう意味でもマダニ予防はした方がいいかなって。で、症状はね、結構ヌメッとしてるんで、これが絶対だっていうのはないんですけど、まあ明らかにね、元気食欲なくなって、なんかもう熱も出て血小板も下がってっていうような症状になるんですよ。不健性感染といってね、症状がないこともあるんですけど、まあこういざ発症してしまうと結構猫さんでもね、亡くなっちゃうことも多いしっていうような怖い病気ですね。人間でも結構重症化すると致死率が高いし、ワンちゃん猫さんでも高い。まあ特に猫さんね、ワンちゃんは意外と不健性感染多いのかなというふうに聞いてますけどね。で、まあそういう怖い病気ね、まあ2011年に見つかったような新しめのウイルスの病気、それを、まあ、マダニが媒介してるぞと。日本にいるね、フタトゲチマダニとか、まあなんかいろいろある高砂をなんとかマダニとかね、そういったダニが媒介してて、でそういう怖いウイルスを持ったダニが自宅のワンちゃん猫さんとかについたら嫌ですよね。そういった、まあ、マダニを、まあ、予防、マダニの寄生とかを予防するのはもちろんなんですけど、マダニが持ってる厄介な怖い病気を、予防するというか、そういったものを生活環境から遠ざけるっていう意味でも、まあ、マダニ予防、まあ、一緒に飲みもあるね、飲みマダニ予防をするっていうのは意味があるかなというところですね。で、まあ、SFTS ウイルスだけじゃないですよ。昔から知られてたような、その、なんだ、ライム病とか、日本紅斑熱とか、あとは、ツツガムシもその部類か、ツツガムシ病とか、そういったような怖い病気、昔から分かってたような怖い病気がもちろんある中で、最近のトピックとしてね、SFTS が入ってきて、これは怖いなというようなところなんで、なんで飲みマダニね、予防せなあかんのというようなことをね、疑問に思っている方がいたら、飲みマダニの向こう側にいる怖い病気も、ね、予防できるよというようなことを考えると、予防する意味がね、分かりやすいんじゃないかなというふうには思います。ただ、予防してても、発症してしまう動物いるらしいんで、ちょっとなかなかまだ、奥が深いというかね、謎が多い部分のあるウイルス、病気なのかなと思いますけどね。まあ、特に外に行っちゃうような猫さん、まあ、室内でできれば飼ってほしいですけど、外行っちゃうような猫さんとか、結構その、自然の中をアクロバティックに遊び回るワンちゃんとかね、そういうような子は、まあ、予防はしっかりしていた方がね、いいかなというふうには思います。はい。
マダニ怖いねっていうところですね。うん、はい、毎度おなじみ、ここからは動画後半の、まあ、個人的なお話ですね。最近ですね、ちょっと、個人的、本当個人的ですけどね、ちょっと忙しくてですね、なんと昨日4月1日、昨日のラジオ放送ちょっと行けませんでして、もしね、楽しみに待っててくれていた方がいらっしゃったら本当に申し訳ございませんでした。なんとか代替放送としてね、来週の木曜日、4月8日の木曜日に、放送はねやろうかなと思ってるんですけど、またちょっとそこもどうなるか分かんないですけどね、飛び込みの処置が入ってしまうとどうしてもちょっとね行けなかったりするんですけど、でまあ後半のお話としてはね、先月末のね譲渡会なんですけど、まあ猫さんとあの子犬のミニチュアシュナウザーさんね、2匹だけだったんですけど、まあなんとかね、無事トライアル決まってですね、これからいろいろやっていこうというような形ですね。はい、ありがとうございました。また今月末もね、譲渡会ですね、やっていこうかなというふうには思ってますんで、またワンちゃん猫さんの方ね、情報が出てきたらですね、また随時 Twitter なり YouTube でアップしていこうかなというふうに思いますんで、よろしくお願いします。で週2回って言っときながらね、なんか週1回に今なっちゃってきてて、やっぱ春って忙しいというかね、あの猫の TNR 活動といってね、その地域の野良猫さん、まあ外にいる猫さんね、そのままにしておくとどんどん増えていってしまうので、そうならないように、まあその地域の住民の方たちとか、あるいはボランティアのね方たちと協力して、あの避妊手術、去勢手術っていうのを進めていく、活動をね、今お手伝いしてるんですけども、まあ、やっぱりこの時期猫さんがね、まあ、繁殖時期というか出産とかがあるんで、まあ、ちょっと活動というか件数問い合わせが増えてきてですね、まあ、ちょっとかかりっきりになってしまってて、なかなかちょっと動画更新とかもできないんですけど、まあ、なんとかやっていこうかなと思ってるんですけどね、まあ、こんなに外猫さん多いもんかねってちょっとびっくりしちゃってるんですけど、まあ、なんかねちょっと私の手だけでは追えなそうな感じもするんで、なんかうまいことなんかできないかなって今模索中ですけどね、うん、まあそんな中でね、さっき言った SFTS のね、ウイルス、猫さんもね、発症してることがあって、でなんとね、その SFTS になっている猫から獣医師とか動物看護師がね、感染することあるんですよ。これは怖いなっていうところでね、まあもちろん人間の方で、人の医療だったらもちろん多いというか、もちろん当然な危険としてあると思うんですけど、なんか私の個人的な意見として、獣医療関係者、まあ獣医療のね、現場では、なんかちょっと緩いというかね、動物に刺しちゃった針、自分に刺しちゃって、あ、やべえみたいなぐらいで終わっちゃうぐらいな、病院が多いと思うんですけど、まあ、そんな中でね、SFTS に関しては結構ガチめにね、人の方もがっつり感染して結構怖いことになるんで、わーと思いながらね、まあ、今後のちょっと考え方もね改めないとねいけないのかなって、まあ、ただね、犬とか猫にね噛まれたり引っかかれたりする、獣医師とかね看護師っていうのはまだまだかなと思うんでね、まあそういった防御というか、その危機回避能力もあって一人前かなと思うので、まあそういう風な事故を起こさないようにね、また頑張って働けたらなと思うんですけど、まあそんな風にね調子乗ってる時に大体噛まれるんですけどね、もうね、まあもう私の手も傷だらけですけど、今まで変な病気なんなかったのが奇跡かもしれないですけどね、まあこれからも何とかね YouTube、Twitter 続けられるように、頑張っていこうかなという風には思います。はい、でまあ今回マダニのお話をしたんでね、次回また何度どんなお話にしようかなって考えてますけど、まあなんとか毎週1、2回ですかね、前半後半と2回、ワンちゃん猫さんのね主に医療に関する情報を提供していくようなチャンネルになりますので、もしよければですねチャンネル登録していただいた上で、次回以降の動画もチェックしてもらえたらなというふうに思います。はい、そんな感じで今回の動画はこれで以上になります。最後までご視聴ありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。さよなら、バイバイ。